年の大会の本部総合の選手を発表する。作者、班長寺田。はい。3番員、佐藤。はい。2番員、伊藤。はい。1番員。はい。ごめんでね、柴田。無理っすよ。柴田去年あんなに大失敗して、こんだけ俺たち悔しい思いしたって。部長、それだけは納得できねっす。そうっすよ。俺あと迷惑かけてくねっす。柴田、いいか、お前はいつも現場で予約になる。徹底的に訓練するぞ。わかったか。柴田さん、大丈夫？自信ないな。俺人前出ると緊張すんだよ。私が男だったらいつでも変わってやるの。智子ちゃん、男じゃなくても変わってくれよ。そんな弱気だからダメなんだよ。さあ準備準備、走って。はい。コンサー始め。よしよし。おい柴田、そっちでね。これじゃねえの、お前。何やってる。よっ。おい柴田、忘れてるぞ。あ、おい、ちょっと柴田、もうちょっと落ち着いてやれよ。ほら、よし。あ、おい、おい、何やってるの。村上くん、俺今週の休日から練習生から残業頼むな。え、飲み方あるんですけど。いや、少しぐらい遅れ出てきて、頼むな。社長、土曜日と日曜日、大会に行ってきます。分かってな、頑張ってこい。はい、勝ち進んだら、また再来週もお休みになるんですが。あ、いい、大丈夫なんですか。うん、はい、頑張れ頑張れ。はい、ありがとうございます。99。お、伊藤、何やってる。消防のトレーニングしてるんです。負けたくねえから。 おめえ根性あんな。金曜日なんですけど。なんだ。いや、いいです。おい、気持ち悪いな。はっきり言え、はっきり。また大会さえ選ばれてしまって。え、去年お前のせいで失敗したって言わねっけか。いや、やっぱこだわってきます。班長、辞退させてください。運動無用。なぜ侍。さ、練習練習。なんだ柴田、大丈夫だか。俺やっぱダメです。今までの私たちの努力は何だったのよ。静香ちゃんと二人で夜遅くまで。柴田さん、大丈夫、できるよ、必ず。でももしやり遂げたら。本当。うん、よっしゃー、やるぞー。あー、どうしたの柴田さん。腰が。おい、誰か担架だ。トモコちゃん、あとは頼んで。トモコちゃん、私しかいません。ずっとあいつと練習してきたのは私ですから。湯沢市消防団湯沢分団、ただいまより小型ポンプ走法を開始します。操作はじめ。よし。
交代。よし。表情小型ポンプ走法の部第1位湯沢分団。勝てたから俺行ってくる。はい、わかりました。頼む。はい。社長、勝てたんで行ってきます。お、気をつけてな。はい。はい。火事なんです。もたもたすんな！ご苦労様です。風向きが変わってきました。次の交差点付近へ回り込んでください。わかりました。はい、水流の場所、わかるな。任せてください。ですから。よし、小学校のベルの方が近いですよ。ただ本当ですか。よし、行こう。はい、はいはい。できません。よかった、柴田さん。静香ちゃん。腰が。もしかしてまた？おい、誰が担当だ。静香さん、こんな武器でつかみ捨てないでください。もちろんね。My road, my horse 赤い車の消防団に入ろう。 Yo 自信かなり火事親父いつでも出動、それがプライド。河川増水危険増大、事前準備どの積み出し、火を消して守るぞ命、火を消して守るこの街。救命講習、人工呼吸をマウスとマウス、人形相手にキス、あの人思い出す。
A と E と D つなげりゃいい電気ショックでよみがえる B ショップが完了しました Oh yeah Stand by me 消防団わげもみんなで聞いてたんし Stand by me 消防団おなごもみんなで聞いてたんしこんにちは。私は湯沢消防団湯沢分団第5部に所属しております寺田と申します。私は家族を守るためまた地域の安心安全を守るために一生懸命頑張っていきます。この動画をご覧になっていただいた皆さんの中から一人でも多く消防団に加入していただき地域で一生懸命頑張りましょう。私の父が消防団を退職するので消防団に入れと無理やり勧誘されました。町内のいろんな世代の方と交流を持ってたことです。私たちの町内では火祭りという行事を年1回やっています。火祭りという行事は各家々に小型動力ポンプで水をかける行事ですが屋根の上に布団を干していた布団に水をかけてしまったことです。消防団というと皆さん身構えてしまうかもしれません。家族や仲間に何かあった時助けてあげたいなって気持ちありますよね。そういった気持ちを持った方を増やしたいと思っています。ぜひ消防団に入ってください。よろしくお願いします。自分たちの地域を守るためにまあやっていくわけですけども、まずほとんどは火災現場の消火活動です。消防署の手伝いですよね。あそこに水をかけてくださいとかそういう感じでやっています。山菜採りの山毛の遭難でしたね。まあ顔も押してる人がそういう遭難に遭ってたのでとても辛い思いでして学校も頑張ってきたこともあります。まあ、最後は別に見つけることはできませんでしたけどもヘリが来て確認をして助けてはいませんけどもあとは家庭に返すことができました。訓練大会の練習の合間にやる仲間とやるいっぱいです。また年に1回一泊旅行あります。地域の仲間で行くので気の合った仲間年配も上下関係が全然なく気楽に行く。今若い女性の方も消防団に入団しています。これそこの若者よ消防団に入団してください。消防団に入る前は女は出入り禁止、知識も、ない人は入れないそういうイメージでした。なんとなく怖くて近寄りがたいイメージでそれでいて実はとても生活の中でお世話になっているのが消防団でした。今年転職を機に消防団について詳しく知る機会があり女性も入ってもいいんだ入ってからいろいろなことを勉強して活動していけるんだ驚くことばかりでした。入ってみませんかと誘いを受けた時断る言葉は浮かびませんでした。活動を続けていけば力仕事など女性であるがゆえにできないことがたくさん出てくるかと思います。でも女性にしかできないことも消防団活動の中にはきっとあると思っています。まだ入ったばかりで何も知らず何もできない私ですが自分の住む町のために力になれることがあるなら頑張ってみたいと思います。俺たちが私たちが湯沢を守る。